来る、さこから。来た。誰？緑か。プテアスさんだ。露骨についていこう。そこやばくない？ありがとう。またすぐしょぼすけさんがなんか噛みついてくるんだよな。なんかいや、なんかとりあえず噛みついておいた方が動画にしやすいかなと思って。まあでもいや助けてなかったけど、どうせまたリアクターは鳴ると思っているプラス、まあキルがあったら絞れるから、結果論まあまあ良かったんじゃないかなと思います。どうせリアクター鳴るし、またって思います。確かに。あとはそうっすね。リアクターって何人くらい集まったんですか？5人くらいかな、最初。LG 最初いて、モガヒーコーさんと、絶妙に噛み合わず、あとなんか3人くらい来たって感じですよね。だから、そうですね。多分、ゾニキさん。そうですね。LG、ゾニキ、モガヒコ、影丸、ケイスケがいましたね。結構いましたね。なんか6人ぐらいいたのに、なんかみんなあんまり噛み合ってなかった気がする。僕とモガヒコさんが噛み合ってなくて、あと後から来た人が全員上に行って俺と一緒になるみたいな。それそこの中にインポスターとラバーズいたんじゃん、ワンちゃん。ありそう。高度な心理戦が、高度な心理戦が。その段階で狙ってた。誰か知ってますか、じゃあ試しに。ちょっと。まあもう行っちゃいます。もうでもそれはでもそのリアクター2組から釣りたいけど、だとしたらじゃあリアクターランで、リアクターのランで怪しい人、うん、怪しい人最初に行って噛み合わなかった人がやっぱり一番。そんな人もう不甲斐ねえよ。最初になんか思ったとやっぱ平和に行きません。いや、なんか誰も死んでないからいいんじゃないですか。まだまだ急になんか怯えを感じたから。なんか初動右勢はサントス、ショボじゃない。あ、右派です。僕っすね。僕だと黄色もいた。あ、ケイスケもいました。はい、じゃあそれで6、だから4人ですね。ショボス、いや、下か、水色、黄色、青、緑。いい。あ、うん、僕下です。あ、下だけど左ですよね。あ、左側ですね。エレクトに最終的にね。うん、はい、うん、はい、水色、黄色、青、緑。僕ボタンなくなったんで殺さないでくださいね。うん、もう使えないんで、うん、ボタン。なんで俺入ってんの。いかしょ、その報告は必要ですか。もちろん。一旦分かれた方がいいな。あ、ちょっとタスク量ずらしはやっとこう。できる。人多いとこ、人多いとこ。早っ。あっちにめっちゃいる。あっちにめっちゃいるから、あっちに来て。え、いないよ。ちょっと待って。うわ、人口減った。おーおーおお、押しますね。ああ、まあ、いいボタン。まあ、オツの後。なんか人が固まってるんで、キルどうせできないだろうと思って。ちょっとみんなボタン大好きすぎでしょう。なんか逆に直前にアドミン見たらナビにシールド2だったので、どっちかラバーズで死んでないかなと思って普通に探しに行ってました。うん、トロールパン今画面バグっちゃってます。はい、サントスさん報告、サントスさん回ボタンで死者なしです。はい、ありがとうございます。うん、なんか一緒に動いてた人とか洗います？せっかくだし。なんか今回
アドミンに初め来たのは私としょぼすけさんだったけれども、O2 になって解散したので、うん、まあ、アドミン付近になんかべったりしてるやつらはいなかったですね、一つ。いなかった、確かに。で、O2 の方はね、O2 さんとね、じゃあ O2 さんと、うんうんうん、ウェポン2を見たから、割と固まってる人がいたのかな。O2 はね、ロールパンさんと、モガヒコさんと、影丸さんかな ?3 人いたのを確認してます。O2 になった後ですね、すぐ。そうですね。はい。うんうんうん、はい、でその後僕が出るときにゾニックさんが入って、ね、僕最後、ナビゲーさんにいるときに、黄緑、うん。ですね。あ、それがナビか。なるほど。なるほど。まあ、わかんないかな、まだ。延長。これといってべったりって感じの印象なかったですね。ですね。まだイチャついてないですね。いや、まあ、なかなかイチャつけないですよね。ラバーズ同士結構警戒されちゃってるから。でも、そうですね、ある程度、その、殺されない、動かないといけないっていうのは難しい。難しい。だから、早めに死んだ方が楽ですよ。じゃあ1回目のエレクトリカエレクトリでリアクターズレします。いや、それやると俺ともがひこさん人だと俺つらいちゃうから嫌なんですけど。ちょっとでも5人いたんじゃない。僕ちなみに言うと、あの今回 O2 の時に左にいて、ラバーズだったら絶対殺せるから行かないですよ。あれ待って、5人いたんじゃなかったっけ。別に5人いたけど、その最初噛み合わなかったのが僕ともがひこさんなんでっていう話。だから釣るなら多分つらいちゃうから僕は釣らないでほしい。でもなんかそこを自供するのはなんかラバーズじゃなさそうな気もするけど。そうですよ。まあでもインポスターの気もするけど。いや、クルメ。いや、インポスターの可能性ありますね。いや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 、ラバーズじゃない。なんか僕なすってきてますよ。これインポスター。とりあえずなすっとけって感じです、ね。この1票誰だった ?1 入ってる1。自投票。さっきも入ってるよね。ああ、またまた自投票して。僕はちなみにスキップに入れました。あれ、ネクトリア。イギーさん違そうだ。少しサボしたインポスターではなさそうだ。おっと、あれ、エレクトリカルか。エレクトリカルです。いや、多分ね、いや、白先に入ってて、2人入ってくのを見て、白がもともといました、私が抜けた後に、私で直しました、白がもともとエレクトリカルいました、2人入っていったので、2分の1のはず。いや、あの、いいですか、見つけたの僕なんですけど、うんうんうん、ベントの上で死んでました。あ、じゃあ弁当はあるのか。じゃあ僕も言いたこといいですか。いや、はいはい、セキュリティ入ったらプテちゃんが弁当の上に立ってました。弁当の上に立ってました、僕は。なんでややこしいことすんだおめえは。一応でも僕もベッド上にいたんですけど、弁当は開かなかったです。そうそう、だから弁当の上に立っていて、でしょぼすけさんに入ってきて、今どこで死んでるんですか。エレクトリカルの弁当の上でしょ。エレクトリカルの弁当の上でしょ。めちゃくちゃやばい。僕、いや、ちょっと待ってよ。いいですか、いいですか。いいですか。ちょっと情報を落としたくて、私、停電を直した時に、もうすでにエレジーさんが奥に入ってました。で、停電を直した直後、奥に2人が速攻で入っていったので、多分弁当で出て殺して隠れるのであれば、影丸さんないしはもう一人入った人が弁当の開閉も見れているはず。なんで、影丸さんともう一人入った人誰か実況しないですけど、うん、その人って弁当の開閉って見ました。メッドベイの。メッドベイじゃない、エレクトリカルの。え、誰だ。え、俺と一緒に死体に近づいた人、確かに後ろから来てたんですけど。あ、ケイスケです、ケイスケです。あ、うん、はい、レポートショットした瞬間、影丸さんがレポートした感じ、うん。あ、そうです、そうです。はい。うん、え、じゃあ、黒と黒はお互いできない、それでもできる可能性ある。ま、自分視点影丸さん、ま、できるっちゃできるかなっていう感じですね。僕視点すいません、ちょっと後ろから来てたんでわかんないです、すいません。多分できないんじゃないかな。あ、停電がエレクトリカルに入った人は
この2人で間違いないですか？ 2 人だけで間違いないですか？2人だけで間違いない。エレジーさんはいつまで生きてたか分かんないですか？いや、エレジーさんは、8秒前くらいまで生きてる。停電になる直前、停電になる直前まで生きてるのを目視して、停電になるタイミングで、私が配電盤に行って直しました。っていうか、まあ、私、奥に行くエレジーさんを見送って、私はエレジー、奥に入らなかったんですよ。2人って怖いから。だから、黒か黄色だと思う。普通に、弁当はな、弁当だったら弁当の開閉が見えているはず。でも佐藤さんが先にいたんで、それで殺したっていう可能性はゼロじゃないですよね。それが怖い。あー、それ、あー、まあ確かにそうだね。それあるか、それあるか。やばいな。ボタン使ってんだよ。でも、ベンドの開閉がないと断言できるんであれば、プーテーは白になっちゃうよ。そう、あ、ごめんなさい、一個だけ。あの、本当に、僕、ベンドの上に立つの好きなんですよね。あ、ごめんなさい、一個だけ、最後喋らせて。まあ、多分、その衝動を持ってる人いっぱいいる。あ、一個だけ喋らせてください。すげえ、だから申し訳ない。あ、一個だけ喋らせてください。私が仮にインポーサーで殺してであれば、ベンドの説を広げた方が容疑者が増えるので、プテラスさんとかその他のベントの容疑者も増えるので絞らないと思うってことだけ伝えさせてください。あとは他の方どうぞ。可能性は私残ってるって思って、うん、マヨさんがメドベイだからちょっとベントとか見れますもんね、うんうん、見てて開かなかったんで、うん、多分ちの来てない、うん、ベント確認できる。だとしたらプテちゃんは逆に白になっちゃうね。ベント確認できるって言ったのがマヨギーさんとプテハシさんの2名で、エレクトリカルの中に入ったのが、うん、サントスさんと、ケイスケさん、影丸さんの3名で大丈夫ですか？合ってます合ってます、はい、合ってます、はい、一応私解くと最終位置リアクターです。ショボスケさんと初手、うん、左の方、はい、そうですね。で僕はゾニキが怖くて一旦戻ってメッドベイの助けやりに行ったらマヨさんと合流して一人ずつスキャン順番にやってたって感じですね。うんうん、そうですそうです、合ってます。1個確認したくて、ちなみにアドミンにいたんですけど、はい、最終アドミンの情報はリアクター1セキュリティ2でメッドベイ1、エレクトリカルが3で、あとカフェに1いたはずです。はい、エレクトリカル3よう覚えてますね。カフェ1が僕で、おもう一回ごめんなさい。ね、エレクトリカル、はい、エレクトリカル3で、セキュリティ、エレクトリカル 3? ケースケさん、ケースケさん、影丸さん、エレジーさん主体で会ってますね。ああ。うんうん。で、あとカフェ、メッドベイリアクターが1ずつって感じでしたね。うん、カフェ、メッドベイリアクター。カフェ、ごめんなさい。今、エレクトリカルで主体が発見されて、影丸さんが見つけたけど、影丸さん視点で最容疑者っていうのは、サントスさんって可能なんですか？影丸さん視点は。いや、僕は結構入った瞬間に電気が直って、でサントスさんがそれ配電盤の前にいたので、うん、その前、暗くなった時に殺してから配電盤直したのかなっていう可能性もあるのかなと思ったんですけど、他の発言、うん、人の発言によっては違うかな。じゃあ全然お互いにあるってことですね。そうですね、弁当が見てないので、うん、でも私だとエレクトリカの奥で殺して逃げずに停電自分で直してるから相当アホですよ、ね、ボスさんの弁当、うんうん、で逃げますよね。だから弁当に見せかけたんじゃないかっていうふうに、あ、だったら私弁当説を押しますよね。弁当説否定してたもん。そうですね、うん、うん、適度にタスクして、緑、緑置いていかないでくれ、緑。わお、はい、どう、これ真ん中ボタンですね。え、これ真ん中です。ショボさん死んでる。あれ死んでますね。もがひこさんがカフェテリア付近でキルしてボタンっていうのはないってことは私目線否定できます。はい、一緒に見てました。でさっきの話でちょっと気になるのは、筆橋さん弁当使って
て、メットベイにいた人がラバーズでかばってるっていう可能性もあるのかなっていうのはちょっと気になって。ああ、それとこの人は思ってる。メットベイにいた人っていうと、マヨギさんがラバーズでかばってるっていうことよ。ああ、ですかね。はい。それだと、見つけたのが影丸さんですよね。はい。影丸さんも見てないんですよね。え、弁当ですよね。うん。あ、そうです。動いてるの見てないです。すいません。あ、その場合だと、側近のキルはないかなって思ってて、はい、っていうのも、僕、もがひこさんと途中までいて、アドビンにもがひこさんが入るのを確認してるので、その僕の中の時系列的には、ほぼ不可能なのかなって思ってます。あれ、でも、だとすると、私8秒前で生きてるのを見て、ベントの中に潜ってるから、アドビン情報との食い違いの人数が、あれさっきセキュリティー、あ、でもセキュリティーベントの上に乗ってたのか。最後の、うんうん、は誰も食い違ってないと思ってます。なるほど。担当さんって最後出たんですよね。はい、私出た。だからエフトリから合ってる。そのタイミングだったと思うので、でそこまで正確に覚えれてて、弁当っぽいっていう情報がないのであれば弁当はないのかなと思ってます。うん、じゃあ影丸さんが殺して後ろにいたから急いでセルフリポートか。そうする。今回のしょぼすけさんが死んでるんですけど、結構最近ですよね。だってそんなに時間経ってないから、その影丸さんとサントスさんの動きを知りたいですよね。あ、詐欺ですか。じゃあ、あ、はいはいはい、あ、すみません。僕普通にカフェテリアから下下がってストレージで、やって、でそのままロワ行こうとしたら、O2 が鳴ったので向かってたんだけど、解除されたからエレクトリカル入ったっていう感じなんで、あんまりしょぼすけさん見てないです。で、誰と待ってないですか。多分ストレージから左行くときに誰かすれ違ってると思います。多分それケイスケさんじゃないですかね。どうだ、マヨギーさんじゃないですか。ケイスケマヨギー、うん、エレクトリカルから、はい、そうですね。僕はでも影丸さん、多分僕出会ってないけどエレクトリカルに入ってる間に撮ってたのかなって。で、さっきのその僕が疑われてるやつなんですけど、ケイスケさん僕がキルしてないのって見えてないですか。いや、でもまあしぶきとかは見えたりとかしなかったんで。ああ、そうかそうか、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 じゃあ違うじゃない。影丸さん、オオカミだった先生、まだ生き残した方がいいんだよな。なおさ。やばいやばいやばい。いいボタンですね。いいボタンですね。はい、とりあえずなんか、エレクトリカ停電か直しに行って、結構いろんな人、結構みんな来てたなっていう印象があったんで、とりあえず押したのと、あとはさっきの話とかも、ちょっとしょぼすけさん級とか全然詰め切れてないなって、そうですね、押しました。はい、しょぼすけさんは、初手左に行くのは確認してます。はい、で、サントスさんと、しょぼすけさんと、あと、もがひこもカフェテリアにいる状態で、サントスさんは下に向かって、しょぼすけさん左に向かって、僕、メッドベイまで行きました。うん、はい、でその後僕は右側に行って、O2 やなったんで直して、でゾニキさんとその後行ったって感じですね。はい、メッドベイヤー、左側ちょっと洗いたいから、ね、アントさんのしょぼすけの最終目撃の情報まで教えてほしい。私の最終、私が誰かと会ったって話、しょぼすけと一緒に左行ったっていう認識なんですけど、しょぼすけさんは私がロアの左下行った時点でもう見てないです。しょぼすけさんは多分上に十字路の方に向かったのかな、わかんないですけど。ロアーまで一緒に行ってたんですか。ロアーまで一緒に行って左下、うん、ってか、しょぼすけさんが先行してて、厳密に言うと先行しててロアーに入ったタイミングで、私はもう見失ってて左下のタスクをやって、あとはもう一回も見てないです。私最終メッドベイの前の入り口ぐらいなんですけど、そこから誰も見てないです。で、メッドベイの、中から、出てきたプテハシさんと会ったので、メッドベイに死体がないならプテハシさんはできないかなっていうのが私してかな。まあ、僕はメッドベイにはなかったから、まあ、その主張を信じてくれるならないです。っていうので、だから私はさっきも言ったんですけど、ロアーの左下行くところで、上に行ったかどうか分かんないし、私が助け合ってる間にもう一回右にヒュッっていう動きをする可能性はあるかどうか分からないですけども、そこで見失う、私からの最初目撃はそこです。
影丸サントスのラインって僕ないような気がするんで、うん、ここペアでもいいんじゃないですか、ね、どうなんですかね。あ、ペアすか。まあ微妙、一番殴り合ってたけど、いやでも やめた方がいいんじゃない。いや、やめた方がいいんじゃない。どうだろう、やめた方がいいか。ラバーズが生きてる。まあ微妙っすね。微妙は、うん、どうしますこれから。まあ、しょぼすけさんは左側で死んでるぐらいの認識でいいですかね。そうですね、なんて思います、ですね。いや、むずっしいですね。これ難しい。ちょっと待って待って、でもタスク負けするからさ、タスク負けする。頑張れ、いける、頑張れ。私が容疑者になるから。ダメ、これか。あ、ちょっと待って、自然に同行する、自然に同行する。タスク終了のお知らせです。ナイス、ナイスです。うん、うん。タスクで勝てる気がしてきたの。タスクで、タスクがほぼほぼラバーズがやってなければかなりいい感じですね。うん、もう勝てるんじゃない、タスクでと思っちゃってる、うんうん。そうですね、もうちょいですよね。はい。うん、焼きあと2つあります。はい、セキュリティをずっと見てたんですけど、ちょっとケイスケさんが一番怖いかなって思ってます。いやいや、タスクやってただけですよ、動きが。そうですね、最後ちょうど鳴る直前なんですけど、うん、あ、ケイスケさんは一旦コミュサボの時もずっと僕カメラ見てて、コミュサボが終わった後に十字路にいて、うん、でその後下側に降りていったんですけど、はい、最終ボタンを押される直前にリアクターの十字路の下から上がってきてセキュリティに入る方変化をしたので、怖わわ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 。鶴木さんも命の恩人だと思ってます、僕今。いやいや、違いますよ。やめてくださいよ、そんな雑な黒塗り。やめてくださいよ、俺じゃないですよ。まあまあまあ。いや、でも分かんない。ラバーズ、どうなんだろう。最初、ナビ1、リアクター1、セキュリティ1、エレクトリカルかストレージがなんかかなり密集してたんで、ここら辺にラバーズがいたのかなっていう、まあ、行動。はいはい、エレクトリカルには、モガヒコと、あと、プテハシさんもいましたかね、最終、その最終位置ね。うん、はい。多分、あともう一人いたはず。もう一人いましたね。サントスさんかな、多分。ああ、サントスさん。ああ、そうですね、サントスさんいましたね。うん、コメサバの時に下側に下っていくのをギリギリカメラで見えてて、うんうん、そこから一回もカメラに映ってないので。そうですね。あれですか、カメラ光ってたけど、あれ、あそう、なんか、あれ、コメサバの間のカメラ見てましたよね、多分。あ、見てました、見てました。ですよね、それを確認してます。うん、はい、僕ずっとカメラつけておくんで、死んだタイミング分かるようにしておくので。あー、ロールパンさんタスクっていかがですか。あ、すべて終わってます。おー、早い。早い。音が早い。なので、まあ僕が死んだ場合は、その死体、死んだ時間を分かるようにしておこうかなと思っていて。分かりました。うんうんうん。まあ、いい感じ。いい感じです。うん、順調ですね。順調。タスクで終わると思います。いけそうですね。でいけそう。はい。キル頑張ってくれ。キル頑張って。自分が証人になるから、セルフリポじゃないっていう証人になるから、分かって伝わるかな。カメラもう見始めた。早っ。普通に白い人間は一緒にいるか。
あ、セキュリティで多分マヨギさんがやったっていうのが見えましたね。マヨギ視点いいでしょうか。セキュリティ、リアクターで、ロングタスクやっていて、もう僕タスク終わりました。セキュリティで扉閉まってたんで、扉開けたらサントスさんが行ってカメラ前に、ロールパンスが死んでました。なのでマヨギ視点は、プレハシさんを先に散ってほしいです。ごめんなさい、私トの字にいたんだけどそっちの方がいなかった。サントスさんがいて、サントスさんじゃなくてプテハシさん。ああ、プテハシさん、ごめんなさいごめんなさい、名前が本当に申し訳ないです。はい、実施点の話をすると、うん、自分は今最初にアッパーエンジンの方に行ったんですね。でアッパーエンジンでその後リアクターに行って、うん、リアクターの左上のタスクをやって、でセキュリティ扉は閉まってなくて、セキュリティの方に行ったらマヨギさんがちょうど出てきて死体があった。マヨギさんがリアクターのロングタスクはやってないですね。やってますね。でそれで、はい、どうぞ。しょぼすけさんのキルに関してても、先ほどのメトベイからプレハシさんが出てきたっていう話だったので、個人的にはもうプレハシさんここで、まあ僕もローラーってリスクあるんですかね、この状況で。多分ラバーの持ってる、ローラーとかの前に、ケイスケ補足します。セキュリティのドア閉まってました。閉まって自分それを見て下下っていってるので、プテさんの、扉閉まってなかったら嘘になります。扉閉まって、僕が見てた時は扉閉まってなかったから、その時は多分もう開いてたんだと思う。最初閉まってたのはあったのかもしれない。だから例えばマヨギさんが扉を閉めて殺害をして、で僕はその間にリアクターでタスクをやっていて、その後に僕が見てた時には開いてたのかもしれない。あ、それなら普通に時系列のズレ存在するんじゃない。ギリギリ存在すると思うよ、うんうん。だからそのケイスケさんの時は閉まってたのかな、うん、存在する時系列だと思うよ、ギリギリ。僕がセキュリティ十字路でセキュリティ行った時の扉閉まってて、開いた時にベトプレアさん行ったので、もう横ですぐなんかメドベイで、うん、そのなんか容疑でしょぼすけさんの容疑でっていうのがあったと思うんだけど、うんうんうん、まあでもあの時にサントスさん視点でそのメドベイに従わなかったら僕はないと思うから。しょぼすけさんがメドベイで死んでるなら下回りで行かないと思うんっていうね。多分セキュリティリアクター付近だからそこにないんじゃないか、なんとなくだけど。いや、ここマヨギさん投票してほしい。いや、プレハシさんで。なんとなくだけど。うわ。はい、僕はもう ちなみにマヨギタスク終わってます。とっさラバーだったかい。するはずなかったんだ。おわあ。いや、時間差で入ってきたから。いや、プテアスさんごめん、メドベイじゃなくてカフェから来るって言えばよかった。ごめん。ごめん、合わせられなかった。申し訳ない。いや、てか。ちょっとね、僕ももう時間がなかったから、うん、かなり雑に行かないとと思って、いや、行かなかったっすね、実際、うん、なかった。いや、最後あそこキルしなきゃ勝ってたな。いや、惜しかった。確かに間に合わなそうな、ギリギリでしたね。5秒ぐらいで、ギリギリなんか行ける可能性あったから、なんか一人だけ入ってきたから殺して待とうと思ったらすぐ後ろから入ってきたんですよ、ちょうど。そう、強かった。いや、あそこちょっと2択間違えたな、ごめんなさい。テさんすいません。いや、でも、めちゃくちゃいい試合でしたよ、今回。いやー、ドキドキだったー。ゲマルさんは敵だから全然、あれですよ、陣営違うから。サントスさん目線の、サントスさん目線の。ハッシーさんとかゲマルさん陣営違う。そうなんだ、難しいな、このゲーム。サントスさんが一番難しいじゃった気がする、初日キルは。いや、私は初手でプテハシさんが2人っきりでベントに入るのが分かったので、で、多分影丸さんが、エレクトリカルやったのかなっていう気がしてるか、まあかばった可能性もあるけど。いやー、全部僕なんですよね。あ、プテハシさんだったんだ。そうなんですね。マジでベントボッタチはあれガチでベントボッタチだったのか。2キル目までマジで紛れてすごいなって思ってました、でかい。いや、影丸さんがあともう1キルぐらい取ってくれてたら、恋人裏切って恋人勝ちでいけたけど。どうしようどうしようどうしようって思いながら最後 O2 で行こうとしたんですけど。いや、だからやっぱ影丸さん的にはだからうまかったですよね、インポスターとして勝利できるルート、うんうんうん、そう、最善ルートでしたね。いや、でもなんかもっと喋れるだなと思いましたね。なんか、いや、今回はそうだったけど本当に喋れない。死亡してる路線から言えば明らかにサントスさんとプテアスさんのラインガチガチに繋がってたから、ガチガチだった。だってもうどっちかって言われたらあれだから、めちゃくちゃ繋ぎに行って救いに行きましたけど、いや、どう閉まってんの、自然だけどなとか。そうそうそう、めちゃくちゃガチガチに繋ぎに行ってガチガチだったけど。